9分でわかる長島一向一揆。6、1574年7月13日、織田軍は再び伊勢長島に出陣。その軍勢は7万。今回は船の調達ができたそうで、織田信勝、滝川一益、久喜義高の水軍が南から向かっています。14日、織田軍は3手に分かれて攻撃開始。西から柴田佐久間隊、東から織田信忠隊、北から信長本隊です。15日に水軍が到着し、中洲を船で取り囲みました。織田水軍に囲まれたことにより、一揆勢は物資補給を断たれてしまいました。